はい、前半富山さんの、強い部分を止めれなくて、勢いに、乗せてしまった部分があった中で、我慢強く後半選手たちがしっかり、ディフェンスをして、そしてドロップサック、リバウンドを取り、自分たちらしいバスケットをしてくれたのかな。シュートの精度があんまり高くなかったんですけど、まずきをしっかり、怪我で抜けてたメンバーだったり、古川選手も戻ってきて、少しずつ、戻ってきた中でこうやって勝利できたのは非常に良かったなと思います。明日はまた早い時間の試合になるので、しっかり休んでもらって、いい準備をしてまた明日、勝てるように、準備します。以上です。ありがとうございます。質問のある方挙手をお願いいたします。はい、個人的な質問ではなくて、2015年中の新人シーズンの時にアフターを見にまして、前田にとっては初めてアフターでコーチにされた試合というのが、はい、大田店の瀬川君に伝わったんです。決勝してですね、はいはいはい、その時に私取材をさせていただいていて、ありがとうございます。久々に選手とお会いできたらお会いできます。ちょっと一つ、はい、毎試合の相手が引いて守ってきていて、僕はリバウンドをうまい速攻で抑えたと思うんですけど、それさせない姿勢の中で、スリーポイントも今日も40本打って、シュート精度が低いっていうことを重ねる中で、どうやってこう対処したのか。いくつかあるんですけど、今日古川選手だったり田口選手からはもう分かってると思うんですけど、かなり空いてる状態で打っていて、それを決めるっていうのが彼らの仕事だと思いますし、他の選手たち、空いてる状態で打つ、入らない時にどうするかっていうのを、そこを考えていかないといけない中で、今日は赤穂選手がドライブして、パスカンで決めてくれたり、そういう風にこう少しこう起点を変えるっていうスマートさは必要だと思いますが、やっぱり一バスケットボール選手としてすごく空いているシュート、空いている状況でやっぱ打てないっていうのはやっぱりすごくしんどいので、そこは選手たちにチャレンジしてほしい部分と、その中でうまくいかない時の勝ちをどう積み上げるかっていうところが、特に前半、ハーフタイムでそこの話をした中で、赤穂選手はうまく対応してくれて、というところですかね。ただやっぱり個人個人で、しっかり決めきれる力をつけないと上にはいけないと思うので、そこは個人の課題としてもチームの課題としても引き続き取り組んでいきたいです。今日、セカンドユニットでプレー、前の試合はスタメンが比較的決まりで、セカンドユニットができてから、今は逆だったような、波があるというよりかは、富山さんは、JR さんがいて、庄司さんがいて、で、小野選手がいて、伊藤隆もそうですし、隆もいて、で宇都選手がいて、結構経験値の高い選手が揃っていて、その中でこう考えさせられるシチュエーションがバックラインナップバックアップの時にされて、そこから少しリズムが狂ったっていう、そういう意味では今日スタートの方が落ち着いてスマートにできたのかなっていうところですかね。ありがとうございました。